全然1分じゃない。ナバルクラフト1分解説。自分の作った鑑定が見てみたい。という方、このドックを選択してください。このような画面になります。そしてこの編集ボタンを押せば自分の鑑定に改造なり建造なりができます。まずは追加。名前の通りブロックやパーツを追加できます。次に移動。ブロックやパーツの移動ができます。そして色。ブロックやパーツの色彩を変更することができます。ちなみに黄金に光らせるなども可能です。そして削除。ブロックやパーツを削除し、自分の手持ちとしてストックされます。間違いやすいのが、ゴールドが戻ってくるわけではないので、パーツ選びは慎重にやりましょう。次は取り消し。一つ前の自分の作業を取り消すことができます。最後にやり直しですが、正直よくわかりません。ちなみに右下のボタンで鑑定のある程度の性能を見ることができて、右上の格子を押すとこのように自由に航行させることができます。このゲームはかなり自由度の高いゲームとなっています。では、皆さんも良い建造ライフを送りましょう。